言っておくけどな、これで終わりじゃねえ。俺はまだまだ諦めるつもりなんだよ。内藤も真田も負けちまったけど、武士も生き生きしてんな。この俺はそうだな、今日は伊武士がいなかったからちょっとハツハツっぷりが弱かったかもしれんな。伊武士は肝心の伊武士は第2試合で上村と楽しそうに試合してたな。まるでプロレス少年の頃なのに。なあ伊武士、楽しそうだな、プロレスが楽しいんだな。だから勘違いすんなよ伊武士、俺とお前とのタイトルマッチは潰し合いっつったろ。おい、楽しむ余裕なんか与えねえぞこの野郎。オリンピック期間中の東京ドームでこのベルトを奪いたいみたいだが、現時点でこのプロレス界の金メダル IWGP 世界ヘビーのベルト持ってんのはこの俺だ。偉大なタッグチャンピオンチームの今後の防衛戦のプランとして、先日は川田選手、田植選手組、そして昨日今日は辻上村組の名前を出してたけど、どうぞやってください。俺も見たいしね。でも、もう7月11日、札幌大会での防衛戦、発表されちゃったんでね。真田、内藤哲也組の挑戦をクリアしてから、その先に行ってもらえますかね。あんま先のことばかり考えてると、足元すくわれちゃうよ。偉大なタッグチャンピオンチーム、そしてタッグでの実績もある2人だからね、ちゃんと目の前のことを考えた方がいいよ。特に太一選手、チャンピオンとして地元北海道に凱旋するんだ。チャンピオンとしてかっこいい姿を北海道のお客様に見せつけてくださいよ。あと Gracias por tu regalo de cumpleaños、 誕生日プレゼントありがとうございました。カブラン、びっくりした。すげえな。間違いなく今までのルチャ人生の中で一番のコペだった。おめでとう武士。いやーびっくりしたぜ。息止まったしな。もう肺の中の空気が全部出た。うわーびっくりしたぜ。すげえすげえよ。そこは手放しで褒める、たたえるよ。すごいよ武士、おめでとう。だけどな、お前今日俺に負けただろ。何、俺からスリーカウント取ってなったらかったら言ってたの。ああ君には挑戦者の列ってものがあるとしてだ、最高級に回っていただきましょう。俺はお前、挑戦者が決まってタイトルマッチで日取りも場所も決まってる状態で、お前がなあやる気出したから付き合ってたら、最後の最後に俺が3だな。なしだお前の挑戦は。今聞こえてるじゃないか。反対そうだな、これは。まあ挑戦者は石森だが、この試合、まあ正直俺は上は石森ファンタズム組にあるだろうと思ってるし、そこで勝って勢いについた石森だ。吉井が負けたとして100万歩譲って石森が負けてみろ。ケツに火のついた石森が相手だ。どっちにしろ俺にとっちゃよさ向いてて防衛できる相手じゃねえんだよ。おめでとうの遊びは終わりだ。
つがプレゼント持ってきてくれって言うから持ってったのよ。あんた受け取らずに破壊しやがって。そんなやついるかお前。人からのご厚意でその人に対してぶん殴るって。だからダメなんだよお前らはよ。てめえはよ、好きなだけ仕掛けといてよ。自分がなんかされたら怖くてしょうがないんだな。そういうとこだよお前ら。どうだね、キャンセル。If Sonata, gets a new partner, he can have the title match. But right now, Naito Sonata, no title match. We change. Suji, Uemura, they can have the title match. We have to see Young Lions. Yeah, Naito can piss off. I hate Naito. Sonata is okay. Sonata Dojo. Okay, so if new partner, Atarashi partner, maybe they can have a title match. But yeah, no Naito. No bloody Naito.なんかああいうタイプ一番嫌いなんだよ、ナイトみたいな。いや、ハイトナイト、ブラディハイトナイト。知ってんだよ。ああお前、もっとさ、熱いものくれよ。辻とか上野みたいに、俺らに勝ちたいって気持ちよ。何も伝わんないよ、ナイトは。何がしたいんだよ。あ、やっぱりわかんないんだよ、お前。何がしたいんだ、こら。あ、何がやりたいんだ、こら。なあ、こら、紙面飾って。飾ってもねえな、こら。トースポ飾って、こら。何がやりたいんだお前は。どういうつもりだ、はっきり言ってみろ。ほら、ただただ高木ブーに先越されて怖いんだろ。てめえの立ち位置がよ、失われそうで怖いんだろ。何でもいいから欲しいんだろ。どっちだ。俺らがチャンピオンになったからタッグ興味出たか。どれが本心だ。分かんねえ。そのままじゃお前ザックに嫌われて本当にやんねえかもしれないぞ。ないと、もっと熱いものよこせ。ふざけてばっかりでよ。なあ、帰るぞ、ザックも帰ろう。